また気温が上がってきたな、まずいな、冬らしい天気に戻ってくれんかな、快晴だもん。で、今日は藤川幼稚園で収穫祭です。餅つき、子供たちまたお歌とか太鼓とかするのかな。はい、本湖さんの 山です。まあ、本湖さんの丸餅なんですけどね、この地域はもう本湖さんがどんどん始まって、こういう丸餅を一軒一軒配ります。大変で、ダイレクトメールの発送準備、なかなかちょっと人員が不足して前に進んでないみたい。これも急がないと。で、昨日作ったお雑煮を丸餅、これもまだまだ作らんと足りません。まあとにかく手間がかかるからね、とにかく少しずつ作っていきたいと思っています。イエイ。はーい、藤川幼稚園来ました。もう子供らスタンバってる。はい、藤川幼稚園に来ました。立派な本堂、すごいね。空いてるのは今の時間だけやからね。立派な本堂、素晴らしい。お気に入りさん、準備が整ったようなので、今からかっこいい姿で登場しますので、応援よろしくお願いいたします。はい、いろいろありますね。はい、今から収穫を祝う会を始めさせていただきたいと思います。まずはじめにお参りをしたいと思いますので、藤森さんごめんね。藤森様の方にちょっとくるくるって。合唱。
で、今年めちゃめちゃ暑かったじゃないですか。ねえ、
あんな暑かったけど子供たちのお米は本当美味しく仕上がってます。今日お持ちできたらお家へ帰って本当に噛みしめて食べて、でこれまでさコロナで田植えとか稲刈り先生と子供と僕だけで見てたんですよ、ね、ほとんど鬼でしょね先生、ね、俺一人で枠回して米を腰伸びそうでしたけど稲刈りも全部一人で結んでみたいなね。今年はお父さんお母さんよく頑張ってくれました。本当に助かりました、ね、子供たちも本当にこの春先からもうこんなに大きくなっちゃって健やかな成長が見れて本当に楽しかったです。これから、ね、小学校行っても頑張ってください。はい、はい、収穫を祝うから思い出しました。何言うとらや、あのお魚馴染でございます。はい、藤川家幼稚園の、収穫祭終わりました。子どもたちのお歌とか太鼓良かったです。イエーイ。いやー暑ないこれ、ちょっとまずいよ、かびるし。はい、スーパーメカニックから指令を受けました。スーパーカブ50をスーパーカブ88にするから排気量アップで免許ナンバー取って帰った。ほんまに簡単に取れるんか。はい、市役所行ってきました。税務課、おお取れましたわ。 88cc に排気量変更、イエーイこれでスーパーメカニックも心置きなく山を走れるやろ。はい、ゴリラもレストアしたけど次はスーパーカブ、やっぱ 49cc やと山登らんつって、山登ること必要あるんって思うけどナンバー取ってこいって言われて取ってきましたよ。うん、88cc にボアップ、どんどん改造されていきます。イエーイ。ハンクさんの餅の配達に行ってきます。よいしょ、たくさんある。よいしょ、配達に行きます。本子さんの餅の配達終わったけど、今度農協行って精米取ってこいって言われてます。うーん、最近社長こき疲れてます。イエーイ。はい、精米所に来ました。よっしゃー、精米の機械です。林さんちは真空パックにしています。その機械ですけどなかなか難しいよ。まあうちのダッキシーラの親分みたいなやつだけど、よっしゃ、エアを抜いてます。おお見事、ピカピカです。はい、ありがとうございます。いつもありがとうございます。
精米取ってきました。疲れた。はい、88cc 初めて見た。なんかコショコショやっとったよね、ずっと稲刈りの間。稲刈りじゃないよ、最近。お前最近大豆のとこか。最近なんかお前その4人のエンジンから比べるやん。軽いもんけ。なんかフライホイールでかくない？気のせい。この前やこの前やったんけ。うん、これあれやよ、磁石や。わかるよ。ここに発電、ほらこれで、これはほらフレーミングの法則。フレーミングの法則やったっけ。左手やったっけね。まあ、いいや。右手がこう、右手か左手かどっちかや。こう回転と、ああね、ああこれがそこに入るんやけど、ああ前のあっちにあるやつはポイントがついてるんやって。ああこれはもうポイントないね、ポイントレスねんって。ああ機械が自動的にセンサーで。ゴリラと違ってポイントレスで、うん、だからすんごいシンプルよ、うん、このままだってこれインチェクションやん。ゴリラ50でもやけど、こっちはもう最新型やほぼ。これまあカパって入れるやん。そう、まあ今のダイナモみんなこうやわ、うん、そしてまあエンジンはまあ 88cc ねんけど、本付け本付けでもないけど、まあここのシリンダーとたらこれまあこれはもう普通にこうシリンダーと、うん、88cc のシリンダーと、うん、ピストン、うん、ピストンってね、うん、上は前のやつっけ。上は前のやつを利用しとるんや、うん、もうちょっと馬力上げたかったらこれも変えればいい、うん、これも変えると、うん、バルブ大きくなれ。あ、バルブも変わっとるやな。これ変わってないよ。あ、バルブは変わってないんや。上は変わっとらんや。そこまでやるみたい。あ、じゃあ上は今までのやつか。上は今までそのまんま。へぇ、カムシャフトは書いてある。あ、なるほどね。ハイカムシャフト、ハイカムでもない、ハイカムじゃないが、ちょっとリフト量は同じに、その山が緩やかでより多く燃料を入れる。へぇ、で、まあこれは普通の一般的なこのほらゴリラ、ホンダの横置きエンジンじゃないですか、昔ながらの、うんうんうん。でこれ何、まあ、ちょっとこれは新しい2007年のエンジンやから、うん、まあちょっと違うんやけど、うん、もうちょっと違うデザインとかほらこれ入るんやけど、うん、あもうないやろ、うん、一番違うのこれインジェクションねんって、そこ裏回ったら分かる。分かるよ、素晴らしい。キャブじゃないっていうな、 50cc なのに50cc なのにインジェクション、すごいね、ECU がついてる。まあコストが高くなりすぎて逆に、うん、なかなか 49cc を燃やすのにね。ああ、まあ凄まじほどセンサーついたね。これはほら排気の CO2 か CO センサーかな、うん、こっちにイオンセンサー、これはイオンセンサーがつくんやけど、で普通ほら昔ながらのほら霧吹きの食べたい、これもインジェクション、これが出すんだ。全然違う。何だっけ、スロットルボックス、スロットルなんたらボックス、スロットル、あ、これで単に開け閉め、単に開け閉め、ここのこれポジションやと思う、うん、で、これ何やろ、空気の量かな、うん、で、これがついて、これね、ただこれもう全然キャブレーターよ、ほらフロートとかほらなんもないね、うん、チャンバーや、キャブレターチャンバーも何にもない、うん、インジェクションはこれで、これノーマル、うん、ノーマルのインジェクションはここに刺さってる、ブスッと、うん、ああでチュッチュッチュッて出してみよう。ああ、今これで80、これ 50cc 用のやつやから、ああ 88cc 用のインジェクターはまた別にあるね。これが 88cc 用のインジェクター、いわゆる霧吹きやな、霧吹きおやばほら容量が大きくなるからこれをこう入れると、うん、いうこっちゃ、うん、で一
一番ここら辺はまあ普通、まあこれはちょっと初めて触るから、うん、興味津々で見とれんけど、うん、ちょっとほらあれと全然違うから、うん、もうあれはもう慣れたもんねんけど、うん、ちょっとこれよくわかる、まあトラブった大変なのはどんなんでもないけど、で一番厄介のは伝送系、うん、これつけなのコンピューターを変えてやらない、あら88で88なら、いろんなもんがずれてくるから、このインジェクターもでかくなるから、こういうもんを年長が変わるのね、いわゆる年長きっと、自分とこれなんかいろいろ変えたんだ、セッティングがノートちゃんね、うん、何やったっけ、あのほらマップいいね、マップ8とか、ほら、この間、モト GP で。いや、それ、マップ1にしろ、マップ2にしろって。マップ8って何やったら、追い越せっていう、うん、なんか、まあ言えんけど。これね、うん、これを追加してやらないね。うん、だからこれがまたね、ややこしくて、これここに。これ自分で配信してんだけど。あら。これ説明書見て。あ？説明書見て。これを見ながら、あーもう見えん見えんわ、これを見ながら、これ全部自分で全部、ほらかしめ、ほらかしめ、ギボシ全部、ギボシ江戸時代、ここは江戸時代やな、自分でここにつくんやって、自分でこの線あれやろ、ここにさっきのほら、おうマップ映る、こんな暗くて映るよ、なんか色変えちゃねえって、これの代わりにってこと、要するに追加するねん、あ、追加なの、入る、え、入る、この後ろのこのカバンの中に、うん、うん、これ入れる、あ、入るね、ちゃんと、どこでもこんなもんな、なるほど、切り替え、まあモード、さっきのマップ調整です、うん、これが一番なんかちょっとあんまり自信ないなと思って、これなんかあんまり言いたくないのこのなんか、しかも補正やな、これリードせかないと、ダバンナダバンナったし、あこれが一番ややこしいかなと思っとねんけど、まあ、多分一発でエンジンかからんようになって、ただこれだとわからんかね、キャブレーターと違って、まあ冬の間に妻とやる仕事やろ、この一日いろんなセンサー、ほらこれいっぱいついてほら、これでもね、センサーだらけや、なんか見たことこれインジェクターね、インジェクターにさすんやろ、なんか見たことないようなもんいっぱい、うん、これが一番ちょっと難関かなと思って、ちょっと見せて、はい、よっしゃ、壊さんようにマップ、でこれを自分たら、うん、もうちょっと3000円出したら、うん、あのカプラモンってある、カプラごと、カプラごとそのパンツになるやつが、へえ、それが、うん、納期が来年になるちまって終わっとるもう自分でかしめ、要するにやっぱほらこれなかなか大変やないね、うん、北子さんもちゃんとカプラオンは出しとれ、出して壊すかな、これ絶対やらかしそうやな、全然つなぐと難しいから、カプラオンはそのままちょっと外してつなぐだけなのになっとるんけど、それ来年かさ、来年だけ納期は上がらんって言われて、まあ自分でかしめ、どっちみてほらホビーやから趣味でやっとくから、うん、まあ自分でかしめて、ギボシつけて、これちょっと分かりにくいな俺読めんわ、これ拡大コピーしたらいいがない、いや、これね、知っといねえよ、正義の説明書これやよ、これ前目、これコピー、ちょっと拡大したやん、拡大値がインターネットでプリントアウトしたやん、あんでも、あ、もっとちっちゃい、あ、これじゃねえわ、あ、これじゃねえわ、なんかね、もうちょっと小さいな、あ、これ丸のやつやわ、うん、こんなもんやつ、それを見ながら、これ見ながら、今間違えように1個ずつ、何個か、はい、じゃあこれすっごい自信ないんですよ、はい、ギボシついてエンジンかけるときまた呼んでんね、イエーイ楽しみ